私もよく失敗するんだけど、改善するにはどうしたらいいのかな？とてもいい質問なんだぜ。失敗経験を貯金しながら、傾向やパターンを探すことは、とてもおすすめなんだぜ。なるほどなるほど。様々な経験が溜まってくると、目の前の出来事と結びついて、問題が起こっても、きっと私は大丈夫、という、自信や安心につながるんだぜ。それは素晴らしいアイディアね。失敗したなぁと思う時ほど、少し落ち着いて、自分を整えながら、経験を普遍化しつつ、これから先、未来のどこかで、支えてくれる、宝に変えよう。いつも皆さんのことを、この場所から応援しています。